おっと、レアものだな。戦果は上々ってやつね。また榊のおっさんがはしゃぎそうだ。あとは早く人手が増えてくれるとありがたいんだけど。さあ帰りましょう。お腹空いちゃった。今日の配給何だったかしら。ん？何かこの前の食料会議で言ってたな。ああ、新しい品種のトウモロコシだ。またあのでかいトウモロコシ？あれ食べにくいんだよね。このご時世だ。食えるだけでありがたいと思えよ。ねえ、ソーマ、何かと交換しない？断る。おい、お前ら、置いてくぞ。支部長、照合中のデータベースから新型人機の適合候補者が見つかりました。そうか。名前は何という？早速適合試験を受けてもらうとしよう。長く待たせてすまない。さて、ようこそ人類最後の砦フェンリルへ。今から対荒神討伐部隊ゴッドイーターとしての適正試験を始める。少しリラックスしたまえ。その方がいい結果が出やすい。心の準備ができたら中央のケースの前に立ってくれ。おめでとう。君がこの支部初の新型ゴッドイーターだ。適正試験はこれで終了だ。次は適合後のメディカルチェックが予定されている。始まるまでその扉の向こうの部屋で待機してくれたまえ。気分が悪いなどの症状がある場合はすぐに申し出るように。期待している。食べる？あ、切れてた。今食べてるのが最後だったみたい。ごめんごめん。あんたも適合者なの？俺と同じか少し年上っぽいけど、ま、一瞬とはいえ俺の方が先輩ってことでよろしく。立て。あ、立てと言っている。立たんか。これから予定が詰まっているので簡潔に済ますぞ。私の名前は雨宮椿。
お前たちの教練担当者だ。この後の予定はメディカルチェックを済ませた後、基礎体力の強化、基本戦術の習得、各種兵装の扱いなどのカリキュラムをこなしてもらう。今までは守られる側だったかもしれんが、これからは守る側。つまらないことで死にたくなければ、私の命令には全てイエスで答える。いいな。分かったら返事をしろ。はい。早速メディカルチェックを始めるぞ。まずはお前だ。テイラー榊博士の部屋に人号〇〇までに集まる。それまでこの施設を見回っておけ。今日からお前らが世話になるフェンリル極東支部、通称アナグラだ。メンバーに挨拶の一つもしておくように。